10万円給付、DV の人はどうすればいいの？総務省から10万円給付について明確な発表がありました。まず先に、DV で避難してるけど住民票は移してない。そんな場合は DV 男の口座に10万円が入るのか？違います。そのことを申請すれば別で受給できます。そしてその DV 男には支給はされません。ただし4月30日木曜日までに申請してください。今週の木曜日までですよ。免許証と通帳は持っていくといいかも。詳しくは総務省のホームページかコールセンターに連絡してね。